小沢栄太郎は日本の俳優、演出家。戦前は小沢久しを芸名としていたが、戦中に本名の小沢栄太郎に改名した後、1949年に小沢久しに戻し、1957年には再び本名に戻している。他の芸名に小沢栄太郎、小沢栄太郎がある。東京西翼劇場、新京劇団などを経て、千田惚れや、 東野英二郎らと俳優座の創立に参加し、銅座の中心俳優として活躍。新劇出身の映画俳優の代表格でもあり、名脇役として300本以上の映画に出演。肉々しい役役の演技で定評を及んだ。演服家としても知られる。趣味、特技は、テニスと釣り。著書に、先祖はモリエールなど。1909年3月27日。 東京府東京市芝区田村町に西洋家具店の一人息子として生まれる。7歳の時に生母が男性と駆け落ちして去り、ママ母に育てられた。南桜小学校卒業後の1921年に芝中学に進学するが、在学中に胸を病み、4年終了後から3年関東病生活を送る。この間に文学書を読み漁り、 やがて劇曲にも強い関心を抱くようになる。高等学校に進む予定だったが、数学嫌いで断念した。1927年、築地小劇場の舞台を見て、俳優の道を志し、1929年に劇団新座の研究生となる。同年東京左翼劇場第12回公演、前線の応援出演で、初舞台を踏み、この頃から、 プロレタリア演劇運動にも参加するようになる。1930年、東京左翼劇場に入団し、小沢久志の芸名で舞台に立つが、1932年に治安維持法違反で当局に検挙され、1年半の間刑務所の中で過ごす。1934年、村山智義、滝沢治、久保久志、細川千佳子らと新京劇団の結成に参加し、 咲いた英二郎作北東の風、一千万人といえども悪い感、ゴーキー作、どん底、真船とよ作、トンソーフなどの舞台に立って、中心メンバーとして活躍する。その一方で映画にも出演するようになり、同年に PCL 映画製作所に純専属として入って、桜温度で映画デビューする。進撃畑からの映画俳優としては、杉村春子。 三島正浦と共に草分け的な存在となり、以来、舞台で鍛えた確実な演技と器用さが変われ、脇役として重宝がられた。1940年8月19日、新劇団圧により、軍部から劇団の解散を命じられ、小沢を含む多くの劇団員が検挙された。この時芸名も、本名の英太郎に改名させられている。釈放後の1942年、 松竹渦政さ撮影所に入社し、田坂智隆監督の、母子層、内田友監督の、鳥椅子名門に出演後、松竹大船撮影所に移籍する。木下圭介監督のデビュー作、花咲港では、上原健と共に主演し、軽妙者脱な演技を披露した。1944年、千田コレや、東野英二郎らと共に、劇団俳優座を結成。 同年に王将、翌1945年11月に復員する。復帰後は、愛と死の戯れ、中橋交換、壊れ亀、フィガロの結婚などの舞台に立って、劇団の中核的存在となり、劇団運営でも、指導的立場を取った。映画では、1946年に、木下監督の大ー根家の朝で、戦いに敗れた後も、堅くなに、 新州不滅を信じる陸軍士官を演じ、堂々たる貫禄を示して演技派の第一人者に踊り出て、この演技で第一回毎日映画コンクール演技賞を受賞する。木下に見込まれた小沢は、1948年、オールロケ、出演俳優二人だけという異色作、女に、水戸講師と共に主演。同年にフリーとなり、1950年代は、 俳優座劇場を建設するため自ら進んで多くの映画に出演する。溝野口健治監督のうげつ物語、ナルセミキオ監督の女が階段を登る時などといった巨匠監督の名作から東映時代劇、東宝特撮映画、独立プロ映画に至るまで幅広い作品に出演した。様々な役をこなしたが、特に悪役での肉々しい演技に定評があった。 白い巨頭、華麗なる、一族、不毛地帯ではいずれも、仇役を講演し、白い巨頭での浮海教授役は、劇場版のほか、テレビ版でも演じ、当たり役とした。新、平家物語で新勢を演じた際には、視聴者から、除名単元ならぬ殺害単元が多数届き、元禄太平記、赤楼市、中心ぐらい分生きていた、木田光月の助の三作では、 キラコウ介スケを演じ、その肉々しい演技でハマり役と言われた。1959年、12夜からは、舞台演出も、はじめ、セチュの前任、東海道四ツ怪階段等の演出作がある。1969年、劇団の体質改善を訴え、代表の千田と対立し俳優座を退団する。1987年11月、アマツソラナルの公演中に、 スタッフに、肺がんだが頑張るよう語っていたが、1988年1月に体調を崩し1ヶ月間入院。その後、神奈川県逗子市、小坪の自宅で静養。静養中、市川猿之助と共に、イタリア喜劇をやりたいと語っていたが、同年4月23日午前11時40分、肺がんのため自宅で死去。79歳没。葬儀は、 俳優座劇場で行われ、千田コレアが葬儀委員長を務めた。私生活では演服家として有名であり、二度の結婚を経験している。最初の妻との間に演出家の小沢京を授かるも、堀朝子や山岡久野と浮き名を流し、初妻は栄太郎、山岡が関係を生産した矢先とされた1954年に自殺。 1974年には37歳も年下の女性と再婚し、おいらくの恋と騒がれたが、この妻とは政去まで連れ添った。大和役名。ありがとうございます。